生活のデバイスへというふうに進化をするというですね、スイカそのものが変わっていくということ。現在、モバイルスイカアプリはチャージ上限が2万円で、電車や少額の買い物での利用が主ですが、来年の秋導入されるコード決済では最大30万円のチャージが可能となります。また、クレジットカードを紐付けることで、カードの利用上限額までチャージなしで使えるほか、送金機能なども追加されるということです。スイカ誕生時から親しまれてきたペンギンのイメージキャラクターは25周年となる来年度末で新たなキャラクターに変わるということです。